はい、皆さんこんにちは、ちゅでございます。太閤立志伝の武将列伝ね、やっていきたいと思います。さあ次、前回吉岡さんのね、お父さんですね、吉岡憲法さん。憲法ってすごいね。まあ、これ訓読みしたらノリノリになっちゃうもんね。ノリノリはまずいね。次吉岡清次郎さん。うわ、なんか線の細そうな、お父さんとはちょっと変わった感じですね。違う感じ。1604年、ちょっと待って、あ、そうか、お父さんわかんないんだ。剣術家吉岡憲法直方の嫡子、名は直綱。吉岡のりのり、あ、のりのりは違います、ごめんなさい。のりのり吉岡憲法は代々室町将軍兵法指南を務めた剣客。その4代目清十郎は京都に吉岡道場で名声を博していたが、若き日の豪将宮本武蔵と洛北の惨敗した。あ、この人が負けたからお父さんも負けた言われてるのかな、ここからね。御前試合を行ったと書いてますけど、あ、父か、武蔵の父。あ、ということは親子で負けたっていう感じにされてるのか。うわー、武力すごいね、この人も。でも武芸が3しかないのがちょっとなんか物語ってそうだね。魅力も低い。あ、まあ剣客大抵魅力低いんだよね。こんなもんか。はい、次行きましょう。吉川伝七郎。あ、この人もそうかな。1604年。あ、一緒、あ、一緒の亡くなりになってる。剣術家清十郎の弟、名は直茂。兄清十郎に代わって立ち会いを望む兵法者の相手をたびたび務めた。兵法者だからあれだよね、剣でやるんじゃないよね。一説にその実力は兄をしのいだとも言われる。兄が宮本武蔵の挑戦を受けて敗れると、その仇を討つべく武蔵に決闘を申し込んだが、あえなく敗れて落命したと。あ、じゃあ、え、じゃあ弟さんも惨敗って書いてるけど、これ亡くなったんだね、きっと。殺されちゃったんだね、武蔵さんに。で、この人も武蔵さんに 殺されちゃったと。そうなんだね。かわいそうな家系だね。ここでも武芸が3になってる。お父さんは武芸4でしょ。うん、お父さん4だけどね。お父さんに比べるとちょっと、武力は、あ、お父さんちょっと90あるんだね。ちょっとかわいそうな家系だね、吉岡さん。まあでも将軍のね、指南役になってるってのはすごいんですけど、お父さんがね。で、次行きましょう。じゃあ吉岡長政さん。ほう、生まれ分かりません。73年。大友家臣、九州なんだね。吉弘家、薄木家と並ぶ文豪三家老の一人で、地方に長けていた。大友家と毛利家が筑前で対峙した際、策を用いて大内義隆のいとこ、照弘を先導し、周防に侵攻させ、あ、周防かな、この場合、毛利軍を撤退させたと。ああ、地方がある、あ、軍学ある、あ、伝術、あ、まあまあまあね、まあまだね。はい、次行きましょう。次、吉田源八郎だ。あ、この人さ、この人知ってますね。弓矢だね。138から62、76歳。76歳。通称は源八郎。名は重氏といい、人水剣陰性、一水剣陰性か。名は、何これ、勝巻姓であったわ。日置琉球術を学び、当主吉田重綱の娘をめとる。後自ら陰性派を起こした。豊臣秀次や結城秀康の弓の師、結城秀康さんっていうのは先ほどの結城さんだね。弓の師となり、大阪の陣の後徳川家に仕えると。武力あるね。で、弓と、あ、武術3なんだ。まあ弓術4だけどね。あ、軍学ある、礼法もある。いや、この人は武将でも使えるね。ちょっと統率ないけども。で、次行きましょう。はい、次はね、吉田重俊さん。はい、生まれも、没も分かりません。
長宗我部家臣吉田高頼の弟、通称は大ビンゴ。お、国近元近の2代に仕えた。安芸国虎との戦いで和調略を用いて安芸家中を内部崩壊させ勝利に導いたという。地望に秀で兄高頼と共に、主家の構成に、流星か、大きく貢献したと。あ、まあ悪くないですね。うーん、地望が高いね。で、魅力もあるってと。お、能力も、あ、ちょっと寂しいかな、能力の割には。ね、いいんですけどね。ちょっと内政欲しかった気がしますけど。あ、でも政務が低いからこんなもんか。はい、じゃあ次行きましょう。で、次は吉田高頼さん。生まれも育ちも分かり、育ちやねや、没も分かりません。あ、これでも長宗我部家臣なんだね。後、周公と号す。国近元近の二代に仕えた、仕えたと。国近の妹を見て、見た目おじいちゃんだからそう思っちゃったけど違うんだよね。その片腕として活躍する。あ、でも国近さんの妹をめとってるから親の代か、元近さんの親の代になるね。地方兼備の将として、兼防、あ、これ名前あったね、兼防十数だっけ、剣棒十数を駆使する一方で初戦に武功を挙げ、弟重俊だね、こっちだね、兄弟なんだね、この二人、重俊とともに主家の勢力拡大に貢献したと。まあこれで四国統一に向けてっていうような感じなんでしょうか。うん、この人もいいね、バランス型だね。うん、まあ、これでも似たような感じだね。お、兄弟子似たような感じですね。見比べてみよう。あ、この人が兄だっけ。そうだね、兄の方がいいね。うん、ただスキルは全く一緒。あ、いや、なんか一個ついたな。あ、茶道持ってる。あ、茶道と、戦争もだ、お兄さんの方が、足軽と牙が入れ替わるんだ。うん、そんな感じですね。はい、じゃあ次行きましょう。吉田正成さん。あ、この人も絡むの。長宗我部家臣、あ、年政の子供の代になるんだ。中富川の合戦で初陣を飾る六尺二寸の異常部で剛力の持ち主だったと。関ヶ原合戦後浪人するが、大阪の陣の際は九州森近に従って奮戦したと。大阪落城後土佐に戻って医者になった。すごい。へえ。ちなみにこの異常部って私ね、吉川英治さんの三国志で覚えたんですけど、初めエラジョブって呼んでましたもんね。いや、懐かしいな。30年前ぐらいの話だ。これ異常部って読めなかったんだよね。あ、能力はまあまあ、あ、ですけど、やっぱ医術4ってすごいわ、この人。まあ、医者になったんだからね。はぁ、すごいね。まあ、医術4あったら何がいいのって言ったら、まあ、薬作れるぐらいと、あと人見れるぐらいか。でも結局あれだもんね、兵士は見れないから、ね、負傷兵が早く回復するとかあるのかな、わかんない。このゲームに負傷兵っていう考え方あるのかな、ちょっとよくわかんないですね。はい、次は吉田康俊さん。134から60、134、65、69歳。それでも長生きだね。長宗我部家臣、高俊の子。あ、この人も高俊さんの子供なんだ。高俊っていうのは弟の方じゃなかった？そうだね。あ、じゃあ重俊だ。年政の子。あら。年政さんいないわ。年政って誰だろう。出てきてないよね。うん、出てきてないね。うん。出てきてませんね。はい、結局つながりあるのかなと思ったら微妙ですね。同じ長宗我部家の家臣ですけど。いや、この人じゃないわ、ごめんなさい。ゲストさんね。高俊ってこの人じゃないもんね。中富川の合戦でこう立っている、それは一緒だね。豊臣秀吉の、四国征伐の際には徳島城を守って豊臣軍と戦い、
十津川合戦では敗れた元親を守って土佐に帰還、関ヶ原合戦では側近として森親に従ったと。兄弟なんじゃないこれ、年代一緒だね。こっちは分かんないのか。うん、で、うん、まあ能力ちょっと低いですけど、まあこっちとほぼほぼスキルは医術以外は一緒だよね、うん、弓が足んないぐらいでね。まあ能力がちょっと、ね、低いですね。はい、次行きましょう。で、吉田弘明忠、じゃあ吉弘明忠か。ああ、でもこれ明って読むんだ、これは明って読むんだ、これは明って読めますよ。光は明とは読めないなまだ言うかですけどね、最上さん、光は秋とは読めないよ。うん、はい、吉弘明忠さん。あ、これリオ忠って読むのかこっちもびっくりだ。生まれ分かりません、71年です。没がね、大友家臣、文後三郎の一人として主君、吉ザネ、ザネはでも実をザネって読むからね、実なんていうの、木の実のね、ミオサネって読むからね。これなんて読むんだろうね、いつも忘れんだよね、もう忘れすぎるんで、読む気しないんですけどね。重鎮だね。これなんて読むの、沈める、沈まる。うん、これによしつけてあげよう。あ、よし、義理の義だね。吉重、重だってさ、うん、吉重の、失政を補佐したと。外交面で能力を発揮し、また軍事面でも、なんだこれ、勢いにパ、瀬場ヶ原でいいのかな、大友大内軍を撃退し、多々良浜合戦で毛利軍を破るなど多くの合戦で活躍した。これ本当に海外の方が来て日本の歴史勉強しようとしたら、まずこの辺でぶつかるよね。まあ日本の歴史といっても、あ、でもね、漢字がわけわかんない読み方するっていうのは歴史全般にあるからね、この国ね。だから大変だね、海外の人がもし日本の歴史を勉強しようなんて考えようものなら。うん、で、能力はまあ、悪かないですよね。うん、この人いくんじゃない ?66、61、127でしょ ?47、174、48、222、40、あ、266か。午後25、午前、266でしょ、午後25、午前、あ、足んないや。53ぐらいだね。あ、でも、軍学あるのはいいね。うわ、いいわ。足軽騎馬3あって、軍学も3あったら、すっごいいいですね。いやいや、この人使えますよ。うん、吉明、吉明じゃないわ。吉弘明忠さんね。ちょっと字読みませんけど。はい、行きましょう、次ね。次は吉弘重信さん。あ、見たことある。44回、あ、若いね、この人も。78か44、34歳でお亡くなりです。大友家臣。なんだこれ。あー、これと総林さんでしたっけ、違う、こっちか、常温さんか。もう、大友宗麟さんどうだっけ、宗麟で調べて出てくるか。あ、大友義重さんだね、そうだね。あ、違うわ。宗麟さんじゃないわ。ごめんなさい、全然分かってない。あ、ということでもう分かんないからやめときましょう、ごめんなさいね。だからこれは、さっきの秋田さん、これか。秋田の子。で、これなんて読むんだっけ、サダって読んだっけ、あら。サダタダでいいのかな。ああ、さっき読んだような気もするんだけど。高橋ジョーンさんね。ジョーンさんの兄。幼い頃から主君、宗麟に。やっぱ宗麟出てくれますね。もうわけわかんないや。大友家は。に近似し。文字城をめぐって毛利家と戦う。父の死後は立花城徳となり、立花城徳か、徳となり博多の経営に従事し、姉妹宗室ら豪商と信仰を持った。耳川合戦で島津家と激突し戦死したと。あ、この人も能力いいですね。うん、これは多分55はいかないね。
うん、そうこっちで駆け引いても無理だね。はい、あでも能力がちょっと乏しいね。まあ、2あるのはいいけどね。まあ、戦場だけで使えそうな。軍事で使えそうな人だね。はい、次行きましょう。おーっと、また15分超えてるわ。じゃあね、この辺で終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。